今日は冷蔵庫の中にこう霜がね、溜まっちゃうと思うんですけど、この霜結構溜まったので、これを落としていきたいと思います。で、やり方は冷蔵庫の電源を1回、10分ぐらい、まあ、夏場なので5分くらい放置して、中の食材が腐ったり溶けたりとかしない程度にしてください。で、うちのはね、こういう感じで、下にこう、もうまだ溶けてないので大丈夫なんですけど、アイス作りだったりとかは下に置いてあります。で、今ちょうど5分ぐらい経過したので、ここの霜取っていきたいと思います。ヘラとかをね、使ってこうカリカリとやっていってください。ここがちょっと取れそうなので、カリカリしていきます。ここね、本当はこういうちゃんとしたヘラがいいんだけど、よいしょ、結構ね、なんか入ってきたかなと思います。ちょっとやってみたいと思います。くい、おい、よ、あ、いくんじゃないこれ。え、いきそうじゃない？あ、はあ、来た？見た？見た？え、やばい、ちょ、待って待って待って、え、どうしよう、待って、取れた。動かない、どうしたらいい？うもわ、やばい。え、これやばくない？ほら、やばい。え、冷たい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 。やばいんだけど。取れた。めっちゃ取れたよ。ちょっと待って。ほら、うわ、取れた。すっごい気持ちよかった、今。じゃあ、あとはここの奥ですね。やばい。だいぶ取れた。ほら。やばい、やばい。すごくない？やばいやばい。はい、もうなんか量が多すぎたので、とりあえずお風呂に避難させました。溶けてください、とりあえず。いてててよいしょ。超真っ赤なんだけど、やばい、取れたー。やばくない？めっちゃ綺麗になりましたよ。ビフォーアフター超やばいと思う。どうですか、このビフォーアフターの違い。はい、こんなに綺麗になりました。やばい。てててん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 
しい冷蔵庫のような感じ。いや本当にね、あれだった時はね、ここまでしか入らなかったの、ここのスペースしか入らなかったから、ここの余白、ここの無駄な氷が取れただけでもだいぶ違います。でまたね、どうせ結露してきちゃうんでしょって、霜になっちゃうんでしょって思うじゃないですか。で私もこれはね試したことがないんですけど、でれれれってん、はい、こちらのサラダ油を本当はスプレータイプでやらなきゃいけないんですけど、とキッチンペーパーでこう塗っていきたいと思います。サラダ油をね塗ることによって、霜になりにくい冷凍庫になるらしいので塗っていきたいと思います。はい、こんな感じね。本当にこれで霜できないのかな。でもスプレータイプでやるのとまた違うからあれだろうけど、はい、
ということで今日の動画はここにあったね、霜をガコンって取る気持ちいい動画でした。あそこのこの部分だけのループが欲しいね。それでは皆さん参考にしてみてください。無理やりでした。バイバイ。 Twitter、Instagram、LINE の ID は横に書いてあります。ぜひチェックしてみてください。ということで次の動画も楽しみに。チャオ。チャンネル登録してね。チャンネル登録してね。